礼します。ご利用ください。発車します。ご注意願います。発車します。ピタパ、イコカやバスカードの方はカード読み取り機をご利用ください。発車します。ご注意願います。このバスは家具団地経由コエメノール北山行きです。次は藤原です。
発車します。ご注意願います。をご利用ください。発車します。ご注意願います。席をお立ち願います。2英語経路です。次は梶賀3丁目、梶賀3丁目です。
高野道です。次は高野道です。
峠です。